皆さんこんにちは。2021年夏、東京オリンピック2020の女子レスリング 50kg 級において圧倒的な強さで金メダルを獲得した須崎優衣さん。そんな須崎優衣さんが自身のインスタグラム上で彼氏を匂わせるような画像を投稿していると話題になっていたことがあります。今回は須崎優衣さんの話題となった事柄を中心に深掘りしてみたいと思います。東京オリンピック2020の開会式ではバスケットボール男子の日本代表選手八村塁さんと共に日本選手団の旗手を務めました。その光景を見て須崎優衣さんを覚えている方もいらっしゃることでしょう。2021年8月7日に行われた女子レスリング 50kg 級では準決勝でアゼルバイジャンのマリア・スタドニク選手を11対0で破り、決勝では中国のスン・ヤナン選手を10対0で破るなど、なんと全試合失点なしのテクニカルフォール勝ちで金メダルを獲得しました。その圧倒的な強さと華麗な試合内容に新たな日本女子レスリング界を垣間見たような気がしたものです。女子レスリング 50kg 級における須崎時代の幕開けを全世界に宣言した瞬間だと言われています。レスリングでは無敵の強さを誇る須崎優衣さんですが、その素顔はとっても可愛らしく、彼女のインスタグラムを覗いてみるとごくごく普通の女の子を思わせる写真が並んでいるのもまたギャップがあり話題となっています。そんな中、須崎優衣さんのインスタグラムに彼氏とのデートを匂わせる写真があると当時注目されていたようです。須崎優衣さんのインスタグラムに最初に彼氏の影が登場したのは2018年12月29日に投稿されたものからでした。2018年の年末にディズニーシーから熱海を経由して三島スカイウォークへと周遊した旅行の写真が投稿されています。一瞬それを見て家族旅行とも考えられなくもありません。しかし注文したデザートが2人分だったこと、そしてほとんどの写真の人物は須崎優衣さんしか写っていなかったことなどが彼氏なのではないかという噂になる原因だったようです。スポちゃん。というのも須崎優衣さんは女友達と出かける場合にはいつも普通に顔出しで友達が登場しています。ということで今回に限って登場しないということは旅行のお供をしたのは彼氏なのではないかということになったわけです。2019年10月1日には夏休み中の旅行の写真がまとめて投稿されました。この時の旅行も被写体は須崎優衣さんのみでした。そして食事のシーンを捉えた写真には2人分が写っていました。また今カップルに人気の鎌倉を拠点とするジュエリーブランドグラムのファッションリングをつけている写真もあります。もしかするとペアリングでも作ったのかもなどという想像は膨らみますが、もちろん仲良しの女友達同士でペアリングを作ることもあるのでまだまだ確定的な証拠とも言えませんでした。しかし噂が広まるには十分な証拠にはなりそうです。そしてついに須崎優衣さんのインスタグラムに彼氏らしき男性が登場したのが2019年12月31日に投稿された大阪へのグルメ旅行の写真でした。最初に投稿された4枚の写真のうちの1枚に彼氏らしき男性が写っています。メガネ越しではありますがかなりのイケメンだということはわかる写真でした。これ以降もたびたび彼氏を匂わせるような投稿が何件かありました。以上、須崎優衣さんのインスタグラムを遡ってみると少なくとも2018年12月頃から彼氏がいたのではないかと推察されます。もしもずっと同じ彼氏と続いていたとすれば交際期間は3年近くになりそうです。そうなると気になるのが結婚ではないでしょうか。ちなみに須崎優衣さんは2024年6月30日の誕生日で25歳を迎えます。まだまだお若い年頃ですが結婚を考える時期でもあります。スポちゃん。冒頭でも触れた通り須崎優衣さんは東京オリンピック2020において女子レスリング 50kg 級を圧倒的な強さで制し、同階級における須崎時代の幕開けを高らかに宣言したばかりでもあります。ということでレスリングファンから見ると結婚はもう少し先にと思わずにはいられませんが、こればっかりはご本人の判断に委ねるほかないと思われます。ただ考えてみれば須崎優衣さんは芸能人などではないごくごく普通の女性なわけですから、
自身のインスタグラムに彼氏とのデートの様子を投稿するのは当たり前のこととも言えます。また結婚についても種目こそ違いますが、谷でも金、ママでも金と宣言し、結婚して出産後もオリンピックで活躍し続けた大先輩もいます。周りがとやかく言うことではないことかもしれません。そんなことも含めて今後も須崎結衣さんの動向と活躍に注目していきたいと思います。ところでパリオリンピックイヤーが始まった2024年元日、地元千葉県松戸市の神社で須崎結衣さんは今年にかける決意を新たにしました。絵馬に書いたのは金メダルを絶対に獲得してオリンピック2連覇を絶対に達成する、私にとってのパリオリンピックは人生、オリンピックで金メダルを取るということはそんな簡単なものではないと思うし、人生をかけた人こそ最高の喜びを手にできると思っている。自分の攻めて勝つレスリングスタイルで絶対に金メダルを獲得して2連覇できるように人生をかけて頑張りたい、そう語り、オリンピック2連覇を狙う須崎結衣さん、東京オリンピックの決勝戦が終わってすぐにこの素晴らしい舞台で金メダルを獲得する瞬間を直接見ていただきたいと思うようになった。私は応援が力に変わるタイプなので、有観客となるパリオリンピックが楽しみだ。より多くの人に金メダル獲得の瞬間を見てもらいたいし、喜びを分かち合いたいとも語っており、並々ならぬ決意を感じ取ることができます。スポちゃん、オリンピックで日本に数々のメダルをもたらしてきたレスリング女子、国内では今も激しい競争が続き、次々と若手選手が台頭するなど、まさに群雄割拠の様相を呈しています。そうした中でも圧倒的な強さを見せて、ただ一人2大会連続でパリ大会への切符をつかんだのが須崎結衣さんです。東京大会の金メダリストは人生をかけて臨むと不退転の決意をにじませています。いかがだったでしょうか。今回は東京オリンピック2020で活躍した須崎結衣さんの恋愛事情について深掘りしてきました。全試合失点なしのテクニカルフォール勝ちという圧倒的な強さで金メダルを獲得した須崎結衣さん、そんな須崎結衣さんが自身のインスタグラム上で彼氏を匂わせるような画像を投稿していると話題になっている件について、時系列に沿って整理してきました。ただ考えてみれば、須崎結衣さんは芸能人などではない、ごくごく普通の女性なわけですから、自身のインスタグラムに彼氏とのデートの様子を投稿することはごく自然なことです。思わず匂わせなどという気にさせられてしまいますが、周囲が少し騒ぎすぎな面があるのかもしれません。まずは直近のパリオリンピックでの活躍が期待されます。皆さんの意見をぜひコメントで教えてください。ご視聴ありがとうございました。この動画が気に入っていただけましたら、チャンネル登録、高評価をお願いします。